ちゃんは急に外泊することになって横浜市鶴見区まで行ってきた。ずっと曇ってて雨降ったりもしてたから寄り道、赤レンガ倉庫に行ったよ。駐車場1時間500円って高か。田舎車だからちょっと嫌だったけど止めたよ。でも結局、すぐ雨降ってきたし、曇ってても暑いからすぐ退散したよ。ひなちゃんこんなガハガハなるの久しぶりやな。鶴見区で一泊したけど、結局次の日はどこも寄らずにすぐ帰りました。やっぱり暑いから出かけるなら11月以降のが良いね。